くなったね。こんな深いからね、すぐ砂が入る。深いね。いいね、今日風なくて。風がなくていい。うん。トイレ。はい、行ってください。よーし、こんなもんでいいんじゃないかな。これ登るのだ。登っちゃダメね。今、重りに使った。重り。重りって何？そこのシートが飛んできそうだかお守りのこと？ら。お守り。ここに重いのぶら下げて、これが飛んでくる。パパここ池にしてよ。ダメ。また白いシート着るよ。じゃあここ何にするの？わー。僕は一番高いぞ。あ、どれだ。